もう遅れてきたので晩ご飯の用意をしようと思います。今日はこのプチッと鍋で担々ごま鍋に餃子を入れて担々餃子鍋にしようと思います。いただきます。うまい。稲田うまい。うまっ。できたかな？うん。餃子うま。うん。うまっ。
まだちょっと夜も明けてないんですけれども、用事があるので今日帰りたいと思います。暖気してこの車の霜が取れたら帰ります。じゃあさようなら。